TV をご覧の皆さん、こんにちは、テミーロです。はい、ということで今日っていうか今週がなんとアイズワンのオンラインイベントの週です。イエーイ、待ってたよっていうことで、前回あのイベントの時にこれを作ったんですね。でアネーロがそのオンラインイベントやるときにこれを全部作りたいっていうので、まあオタク心が燃えてちょっとこのあのさくちゃんが作ったキャラクターでオンラインイベントのために部屋を飾り付けしたいと思います。まずは色画用紙、これは100均で売ってます。今便利だね、100均って。それから作りたいもののコピー、作りたいサイズまでコピーしてください。拡大コピー、のり、はい、とハサミ、はい。わーすごい、こんな感じで出来上がり。はい、で今回イベント用に頑張って作ったのが、はい、かわいいでしょ、うん、これジジンちゃん、これチェウォンちゃんこれユリ、めちゃめちゃかわいいんだけど、これサクちゃん、これあ、なこちゃん、言えない言えない。それからこれチェヨ、あ、全員じゃん。そうだよ、頑張ったの今回。これうんびちゃん、じゃん、あひーちゃん、それからお、みんじゅちゃん置き場所なくなっちゃった、ここ入れて、いいよ。でさっきのかんちゃん、あんちゃんで、これは100均とかで売ってるなんだっけ、ラミネート押して、うん、と貼って剥がせるようになってます。かわいい、まあ、デミーロの部屋にこれをオンラインで写るところに貼って飾り付けしていきたいと思います。俺がやっぱ一番可愛いな。エボニオンが好きなの、この。てかもうこの絵面がすごい可愛い。もうめっちゃ可愛い。すごい頑張った。飾り付けしてきます。
わの壁を穴開けたくないので、この裏にこのひっつき虫これあっていうのをこうやってつけて、このまま壁つくの、ギュッて押せばつくの。へえ、これで今から飾り付けしてきます。はい、ということで飾り付けしました。こんな感じになります。めちゃめちゃ可愛い、やばい、これやばいよ、本当に可愛い、頑張った甲斐あるわね、うん、可愛い。はい、ということで飾り付け終わりました。さくちゃん頑張ったよ、見て本当に可愛かった。縦に、ね、横にすると全員映らないんですけど、縦にすると本当にめちゃめちゃ可愛かったので、これでオンラインイベントに参戦したいと思います。じがじさん以上でヒーローでした。あれ色もいたよ